始まりました。サイバーダイン筑波ロボッツ応援番組 GO GO ロボッツ。この番組は茨城県唯一のプロバスケットボールチームサイバーダイン筑波ロボッツを応援していく番組です。気になる試合の結果はもちろん、チームや選手の状態もお伝えしていきますので、楽しみにしていてくださいね。私は番組 MC を担当いたします横尾亮介と申します。ロボッツのホームゲームではアリーナ MC としても活動しています。スタジアムと同様にこの番組でもロボッツを盛り上げていきたいと思いますので、ぜひよろしくお願いいたします。それではこれまでのロボッツの戦いぶりを振り返っていきましょう。まずは10月10日土曜日、11日日曜日に水戸市青柳公園市民体育館で行われました三菱電機ダイヤモンドドルフィンズ名古屋との開幕カード。開幕戦は接戦の末惜しくも勝利を逃してしまいますが、2戦目では延長戦に持ち込まれながらも見事勝利を収め、今シーズン初白星を挙げました。10月17日18日にブレックスアリーナ宇都宮で行われましたリング栃木ブレックス戦は悔しい結果となってしまいましたが、これからの課題も見えた試合となりました。詳しい結果につきましてはロボッツのオフィシャルサイトや NBL のホームページでご覧になりますので、ぜひチェックしてください。次は下館での2連戦です。引き続きロボッツへの熱いご声援をよろしくお願いいたします。今回はシーズン初勝利の立役者ともなりました高村選手にお話を伺ってまいりました。それではその模様をご覧ください。嫌がられるような選手になりたいな、もうこっち戻ってきてよかったなと、いつの日かそこを追い越すチームになるんだっていう。高村成久選手、1984年8月6日生まれ、194センチ、96キロ。出番が北海道より今シーズンロボッツに移籍。長身を生かしたインサイドでのプレーに加え、外角のシュートも得意なオールラウンドプレーヤーです。ロボッツでは移籍後、全試合先発出場しており、開幕第2戦では勝利に導くシュートを決めるなどの活躍を見せております。それではここまでのレギュラーシーズン4試合を高村選手はどう感じているのでしょうか。そうですね、試合始まって、4試合やって、本当に今シーズンいろんな選手が入れ替わりして、本当まだまだこれからどんどんチーム力が高まる時期だと思うので、いいところもあれば悪いところもすごい出てきているので、今後それを成長の糧としてやっていけるのが本当試合を通して目に見えてきたなっていうのがすごいよくわかります。そうですね、三菱延長戦で勝てたのも僕がたまたま最後シュート決めただけであって、それまで本当にチームでディフェンスしてましたし、もう本当一人一人が自分の役割っていうのを本当みんなでやろうとして全力を出していたと思うので、それがしかもそれでホームだったので、ホームの皆さんの応援もプラスにされて、シュートがゴールに吸い込まれたっていうだけだと思うので、その勝利したのも決めたのは僕かもしれないですけど、みんなで掴んだ勝利だと、ファンの方も含め全員で掴み取った勝利だと思ってます。僕本当にパワーフォワードで194しかないので、本当に身長で言ったらちっちゃいと思いますけど、どの選手とやっても嫌がられるような選手になりたいなっていうのは常に思っているので、もちろん体を張ったディフェンスとか、本当にちょっとでも嫌がられるようなプレー一つにしても、そういうのをどんどん出していけたらなと思います。シュートはもう空いたら打とうっていうのが一番ですし、やっぱり自分もシュートには自信はあるので、その自信を持たせてくれたのは高校の時の先生がシュートを教えるのはすごい上手で、この身長でインサイドやってたんですけど、インサイドだけじゃなくて外も教えてくれていたので、その延長戦でずっと、この身長なのでどうしても外からも打てないと、中だけではなかなか厳しいので、外の練習、シュートレンジもどんどん広げていって、スリーポイントだけでなく、ツーポイントもちゃんと決めれるように、それが僕のオフェンスでの持ち味になるかなと思って頑張ってます。そうですね、選手紹介の時に、僕だけじゃなくて、D ライズにいた久米川とか、細谷とか、僕も含めなんですけど、その時だけ応援がすごい大きくなってくれてたので、本当に地元に帰ってくる時はいつも本当に、ワクワクもしますし、その見に来てくれてる人たちが高村がどんだけ成長したかなとかっていうのを見せるのも自分の中では恩返しのつもりで見せたいとは思っているので、やっぱり栃木で試合するっていうのは僕の中では特別な感情が特にあります、僕ら本当に点数も取れないで全然本当に
他の人から見たらもうダメな試合だったって言うかもしれないですけど、僕らは本当にまだ結束して2ヶ月3ヶ月のチームなので、まあ、言ったら栃木はもう3年ぐらい一緒のメンバーでほとんどメンバー変わらずやってきている中で、まあ、できたこともあったので、まあ、できなかったこともたくさんあるんですけど、もちろん栃木のようなチームを目指すじゃないですけど、まあ、栃木の良かったところを自分たちのものにしていくっていうこともすごいこれからできると思うし、まあ、もちろん叶わなかった相手というよりかはいつの日かそこを追い越すチームになるんだっていうのを自分たちでそういうところを見れば ポジティブに捉えて、まあ、2敗しちゃったんですけど、まあ、残り3戦あるので残りの3戦でよりどれだけその点差が縮まるか、2試合とも同じぐらいの点差だったので、まあ、そのあと3回チャレンジできるし、まあ、それだけじゃなくて栃木だけじゃなくてもちろん栃木はプレーオフ行くかもしれないし、まあ、そこに自分たちはどれだけ少しでも近づけるかっていうのはこれから僕らがやっていく上ではすごいいい意味でプラスに捉えれるんじゃないかなとは思います。はい、移籍後順調な様子の高村選手、ロボッツに来てからの生活などはどのように変化しているのでしょうか。まあそうですね、変わったところ、移籍してきて一番変わったのはやっぱり家族が近くにいるというか一緒にいるので、まあ、本当に一番の支えになっているのは僕の家族だと思っているので、本当に帰った時に子供がこう笑顔で迎えに来てくれたりとか、朝行く時も行ってらっしゃいとかすごい言ってくれたりとかっていうのはもう全然やっぱそこは本当にまあ心の中のリラックスがすごいできるので、まあ、本当に帰ってきてこっち戻ってきてよかったなとは思ってます。まあそうですね、休日はもう家族サービスで本当に子供とどっか出かけたり、まあ、本当にどっか買い物行ったりとかがもうメインですね。やっぱり今までその北海道に2年間いた分、どうしても一緒にいてあげられなかった分、まあ、そこは埋め合わせできないと思うんで、まあ、これから その一緒にいる時間を大切にしていきたいなとはすごい思っているので、休日はもう本当に家族サービスにやっていきたいなと思ってます。はい、やりたいこと、そうですね、もう僕はまあその今プロでやっている中で、まあ、常に思っているのがこの職業っていうのは今しかできないことだと思っているの でたくさんの人にそのお金とかじゃないものを与えれるすごい唯一の仕事だとは思っているので、まあ、本当に僕は地元である栃木でもちろんこの筑波とかでもそうですし、そのバスケットを通じていろんな人がまあ少しでもこう元気になってくれたりとか、そういうのを率先してまあやっていきたいなと思ってます。それはもう僕は常にプロになってからやりたいことの一つには入っているので、まあ、なんですかね、例えば学校行って子どもたちと一緒にバスケやったりとかっていうのも全然それは僕にとってはすごい、自分にとってもすごいプラスになるし、やっててすごいいいことだと思っているので、それは継続してこれからもやっていきたいなとは思っています。筑波というかもう茨城全体本当に大きいので、まあ、どこ行ってもこうなんか本当に車が必要だなっていうのは印象はすごいですけど、まあ、でも筑波は特にこれからどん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 発展していくんじゃないかなってすごい思います。なので、まあ、これからどんどんTX もあるし、本当にこれからの街なのかなって、まだ僕も全然そのいろんなところ出かけてないので、これからいろいろ探り探り行きたいなと思ってますけど、小山から来る途中にワンワンワールドみたいなのがあるんですよ。そこをちょっと行ってみたいなっていうのはちょっとマイナーなのか分かんないですけど、通る時があってそこの道を、そこを一回子供と行ってみたいなっていうのはあります。あと佐沼サンビーチも栃木から筑波に行く途中にあって、そこは夏休みに一回家族と一緒にプールに入りに行ったりとかしたんで、はい、本当はジンギスカン屋さんがあるらしくてトレーナーの山中が北海道出身 で僕も北海道なん で北海道でジンギスカン食べて美味しくもうハマってるんで、ジンギスカン食べたいなみたいなブログをこの間更新したら山中の方もそれにコメントしてきてくれて、じゃあ今度羊部開催しようかみたいな、その羊食べに行こうかみたいな、ジンギスカン食べに行こうかみたいな、それをちゃんとなんか筑波にあるみたいだから今度行こうかなって。そうですね、まあ、この間栃木に2連敗して、まあ、自分たちの本当にやるべきことというかやらなきゃいけないこととか
そのやっていかなきゃいけないこととかっていうのはすごい自分たちも個人個人でもすごい分かったと思うし、まあ、これからそこをバネに這い上がっていくにはすごいいい、まあ、言い方悪くしたらいい連敗だったかなと僕の中ではすごい思っているので、まあ、それを今度ちゃんと、まあ、口だけじゃなくて行動で示せるように、まあ、トヨタ戦、トヨタも強豪なので、まあ、ディフェンスもすごいだろうし、トヨタももちろんチームでディフェンスしてきて、チームでオフェンスしてくるチームだと思うので、本当に自分たちが本当チーム結束力を上げてやって、どこまでできるかっていうのもすごい試せる、まあ、すごいいいチャンスだと思っているので、まあ、一人一人が役割を果たして、まあ、僕も相手に嫌がれるような、どんどんもう本当に走って、体張って、で、あわよくばスリーポイント決めて、まあ、そういうのをどんどんできればとは思っているので、本当に、まあ、下館でやるので、まあ、栃木からも会場近いので、栃木の人たちも見に来てくれるっていうのを言ってくれているので、本当に見に来てくれた皆さんが、試合見に来てよかったって思えるような試合をしたいので、それはもう選手たちが思いっきり戦う姿勢を見せることが一番だと思うので、まあ、それに結果がついてくれば、さらにいいと思うので、まあ、そこを見に来てほしいなと思います。はい、そうですね。ロボッツのファンの皆さんには本当に今シーズン本当にメンバーも変わって新生ロボッツということで、まあ、本当に何もかも変わってるとは思うんですけど、本当に今までと違うロボッツを見せるというよりかは新しいチームとして、まあ、本当にロボッツの新しい1ページを作るってもう前にも言ったんですけど、僕は本当にそれが一番だと思っているので、まあ、これから本当にどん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 チームとしても会社としてもつくばロボッツとしてもすごい成長していくチームだと僕は信じているので、まあ、ファンの皆さんも一緒に声援していただいて応援していただいて支えてもらえればと思います。はい、よろしくお願いします。高村選手にお話を伺いました。高村選手の力強さと繊細さを兼ね備えたプレーにもご注目ください。それでは今後のホームゲームのご案内です。10月24日土曜日、25日日曜日のホームゲームは筑西市下館総合体育館での開催です。対戦相手はトヨタ自動車アルバルク東京。試合開始は両日ともに15時です。チケットは現在好評販売中です。会場時間は10月24日土曜日は13時30分、10月25日日曜日は前座試合開催のため10時の予定です。詳しくはサイバーダインつくばロボッツ公式サイトをご覧ください。なお、会場の下館総合体育館は土足での入場が不可となっております。お手数ですが上履きなどをご持参いただけますようよろしくお願いいたします。また今回会場における飲食販売もございませんのであらかじめご了承ください。ご来場心よりお待ちしております。今週末10月24日土曜日、25日日曜日のホームゲームの次は11月7日8日に水戸市青柳公園市民体育館にて昨シーズンのチャンピオンチーム愛新シーホース三河を迎えます。試合開始は両日ともに15時です。強敵ですが開幕戦と同様大きな声援での後押しをお願いいたします。こちらもチケット現在絶賛販売中です。今後のゲームスケジュールなどについてはロボッツのオフィシャルサイトをご覧ください。まだまだシーズンも始まったばかり、これからのロボッツにも熱いご声援をよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いいたしましょう。さようなら。